そう、そんな変わった病気が広がっていたの。はい、奇妙な症状でした。もう二度と行きたいとは思えぬ村だったな。お疲れ様。最近遠出ばかりしているようだけど、無理してない？平気だよ。ヨナの体のことを考えたら立ち止まるわけにはいかないからね。そう、そうね。何か僕に手伝えることはない？実は交易用の水路を整備する計画があるの。準備が整うのはずっと先になってしまうのだけれど、きっとあなたたちの助けにもなるはずよ。ただその計画が今少し滞っていて心苦しいんだけれど、お願いを聞いてもらえないかしら。もちろん、遠慮せずに言って。ありがとう。水路の整備をお願いしていた人がここ数日仕事に来ていなくてね。心配だから海岸の町まで様子を見に行ってほしいのよ。家の場所は地図に書き込んでおくわね。いつも赤いカバンを身につけているから行けばわかるはずよ。うん、わかった。なんだかお腹が減ったな。これだけ大きな町だ、食べるところぐらいあるであろう。あなたが水路を整備してる人？ポポロさんに言われてきたんですけど。はあ、もうダメだ。僕の人生は終わりだ。何か厄介なことに巻き込まれそうだぞ。もうしろってば。一体何があったんですか？実は妻が家出したまま帰ってこないんだ。もう一週間も音沙汰がなくて、心配で何も手がつかなくて。それは大変だね。なら僕も探すのを手伝うよ。え？本当かい？うん。奥さんの行方に思い当たる場所はないの？いや、ただ妻はよく酒場で友達と飲んでいたくらいで。じゃあ僕はその人に話を聞いてみるよ。そうか、助かる。妻も僕と同じ赤いカバンをつけているから、そのことを話せば通じるはずだよ。同じカバンを身につけるとは奇妙な夫婦であるな。いわゆるペアルックってやつだよ。これは結婚記念に買った思い出のカバンなんだ。それなのに僕があんなことをしたせいで妻は。落ち着いて、すぐに奥さんを見つけてくるから。あの男、妻が家出した理由に心当たりがあるようであったな。あれだけプレゼントをたくさん送ったのに、別の彼氏ができたからごめんねだってよ。ひどい、ひどすぎるじゃないか。こんにちは。赤いカバンの女の人を探してるんだけど。なーに、彼女がどうかしたの？家出したみたいで行き先を聞いてないかな。あら、あの夫婦また喧嘩したの？懲りないわね。近頃はここに顔を出していないから居場所は知らないな。そうね、釣り具屋に行ってみたらどう？そこの奥さんとよく世間話をしているみたいだから。わかりました、話を聞きに行ってみます。あなた、よく見ると可愛い顔してるわね。一緒に飲んでいかない？僕はまだお酒飲めないんだ、ごめんね。海って一日眺めていても飽きないな。赤いカバンの女の人を見てないかな？ああ、あの奥さんね。言われてみると近頃見てないわ。そういえば前に町の外へ出かけるって言ってたような。町の外。わかった、ありがとうございます。
蜂の外に行ったとなると見つけるのに骨が折れるな。魔物に襲われたりしてないといいんだけど。おかしいぞ。もしかしてこれ、あの男が身につけていたカバンとウリ二つであるな。おそらく妻のものであろう。そんな、じゃあ奥さんは魔物に。周囲にそれらしい気配はない。残念だが遅かったようだな。あの人に何て言えばいいんだろう。辛いであろうが真実を告げるしかあるまい。妻が見つかったのかい。いえ、それが魔物がこれを。このカバンは間違いない、妻のものだ。やはりそうであったか。そんな、妻が魔物に。僕があんなことさえしなければ。家出の原因は何だったのだ。それは僕が彼女の。シロ、今はそっとしてあげようよ。ただいま。あら、あなた一体どうしたの？お前、魔物に殺されたんじゃ。何よそれ、何の話？あ、そのカバン拾ってくれたの？よかった。落としちゃったのよね。本当に無事だったんだ。よかった、よかった。何何、一体どうなってるの？なるほど、このカバンを魔物が持っていたから勘違いしたと。無事で本当に良かったよ。全部僕が悪いんだよね。お前が大切に取っておいたリンゴを僕がこっそり食べたから。本当にごめんね。二度としないから、もう家出なんてしないでくれ。家出？私はただ実家に帰っていただけよ。え？一週間くらい家を空けるって前に言ったじゃない。まさかあなたまた私の言うこと上の空で聞いてたわけ？おい、我の第六感が今すぐここを立ち去れと告げておるぞ。それに私のリンゴを食べたってどういうこと？ほんとあなたって最低な男ね。なっ、だったらお前だって結婚記念のカバンを落としたじゃないか。なあ、君も妻の方が悪いって思うだろ。え、ぼ、僕？奥さんのリンゴを食べちゃうのは良くないことだよね。すごくお腹が減っていたんだ。妻を探してくれた恩はあるけど、ひどいよ。僕変なこと言ったかな。それにこの前だって僕が大切にしていた切手コレクションを勝手に捨てたよね。何よ、あなたが部屋を掃除しないから私がしてあげたんじゃない。ねえ、そこのあなたも夫の方が悪いって思うでしょ。お、わ、我か。コレクションを捨てるなど言語道断であろう。捨てられるガラクタ同士気が合うみたいね。ガラクタ。あなたのそういうところがダメなのよ。いや、お前よりマシだね。僕はどうすれば。もうどうにもならぬ。ああ、
もう、あなたはちゃんとした仕事に就かないし、私はご近所さんヒエラルキーの底辺でヘコヘコしっぱなしよ。あ、まだ言ってなかったけど、実は新しい仕事に就いたんだ。え、本当に？おめでとう。なんで早く言ってくれなかったのよ。ごめん、お前をびっくりさせたくて。何よもう。さあ、今日はお祝いにリンゴでパイを作りましょう。何が起きたのかさっぱりわからぬが、どっと疲れたぞ。まあ、二人が仲直りできたならいいんじゃないのかな。ここに来た理由が何であったか忘れてしまったぞ。あ、そうだ、水路の話をしないと。妻を探してくれて本当にありがとう。そうだ、水路の整備だけど。ああ、そうか、君は水路のことで来てたんだね。仲直りもできたし、また水路の整備を頑張るよ。なんだかひどく疲れたな。とりあえずポポルさんのところに戻ろう。あんたもあのばあさんに気をつけて。